皆さんこんにちは。イラスト役の愛です。まずはこの動画の構成についてご紹介をします。はじめにこれまでのあらすじを挙げています。次にイラスト役本編。原文の後に現代語訳とイラスト訳が流れます。イメージを沸かせながら古文速読の目線を鍛えていきましょう。さらに本日の重要古語、また文法や知識についても解説をしています。では早速行ってみましょう。今回は第4章夕顔の第22話です。桐壺亭の巫女として生まれた光源氏でしたが、進化に降格した後、満たされない恋に渇望し、様々な女性と関係を持っています。源氏17歳、とある五条の夕顔の屋敷に興味を持ち、従者の惟光の手配のもと、源氏は密かに通うようになりました。では、この後の展開行ってみましょう。化粧人の糸、物気なき足元を見つけられてはべらんとき、辛くもあるべきかなとはぶれど、人に知らせたまわぬままに、かの夕顔のしるべせし随人ばかり、さては顔無下に知るまじきわらは一人ばかりぞ。いっておあしける。もし思いよる景色もやとて、隣に中宿りをだにしたまわず、女もいと怪しく心得ぬ心地のみして、御使いに人を添え、暁の道を伺わせ、御ありか見せんと尋ぬれど、そこはかとなく惑わしつつ、さすがに哀れに身ではあるまじく、この人の御心にかかりたれば、憫なく軽々しきことと、お申し返しわびつつ、いとしばしばおわします。お楽しみいただけましたか？単語や文法は頭に入りましたでしょうか？今回の重要古語はこちらです。また、文法事項はこちらです。源氏の従者惟光は、
主人のために計略を練り、源氏と夕顔の女との仲を取り持ちました。源氏は密かに女のもとへ通いますので、隣家のこれみつの母の見舞いにもよりません。こんな軽率な忍びありきはいけないと思いつつも、源氏は彼女への情愛が燃え上がっているようでしたね。さて、今回はもしについてです。もしという副詞は現代でも用いますよね。もしも何々ならばという英語の if の意味です。もちろん古文や漢文でもそうした仮定の意味で用います。しかし今回出てきたにのような使い方も古文ではよく出てくるので、この機会に覚えておきましょう。今回出てきたもしは光源氏の心中会話文の中でした。このもしと呼応する何々ならばがあればもちろん仮定の意味になりますが、今回はその呼応になっていませんよね。その場合はにのひょっとしてという訳出にすると意味が通じます。ひょっとして思いつく気配もあるだろうか。つまり源氏は夕顔の女に会ったついでに隣家に寄ったら自分の素性がバレるのではないかと思って、彼女に会うときはすぐ隣の天君の見舞いにもよらずそのまま帰ったのです。このようにもしは現代の使い方だけでなく単独で出てきて、現代のもしやもしかするとみたいな使い方もあるということも知っておきましょう。このような使い方は単語帳には載っていません。古文に向き合い、読解を通じて学んでいく必要があるんです。そのような鍛錬を重ねてこそ古文の読解力も伸びていきますよ。さあ、今回も第4章夕顔からのイラスト役でした。第1条桐壺からここまでの再生リストは説明欄のリンクに貼ってあります。よかったら日々の受験勉強のサポートにお使いください。最後までご覧いただきありがとうございました。何かお気づきのことがあればコメントいただけたら嬉しいです。それではまた。